ょっとね、ふと思ったんですけど、ドローンを、古いドローンですね。一応、リモート ID がないドローンを譲渡、売却とかもあるじゃないですか。普通にあげるわみたいな感じで譲渡する場合ですね。その時に、リモート ID が、一応、登録してて、機体登録を済ませてて、そのリモート ID が、どうなるかがわからなかったんですよ。で、もしかしたらそこで消えてしまうんかなとか思ったら、ほんなら相手さんリモート ID とか、またいるじゃないですか。で、ちょっと調べましたんで、一応、国交省、多分国交省ではなしに、そのディップスとかの、多分あれちゃうかな、企業さんに問い合わせたことになると思うんですけど、とりあえず、一回そのディップスに問い合わせてみました。それがこちらです。どうぞ。ドローン空撮旅人のたぬきにゃ。大変混み合っております。おつなぎするまで少々お待ちください。かけ直しください。どう考えてもこんなドローンの問い合わせないやん。ドローン空撮旅人のカリンだけど何？お待たせいたしました。無人航空機登録ヘルプデスク新橋でございます。本日はどのようなお問い合わせございますか？ですね、今ドローン3台ぐらい持ってるんですけど、はい。そのドローンが、リモート ID がないじゃないですか。ついてらっしゃらないんですね。はい。はい。で、要するに、他の人に、今、登録はしたんですよ。登録は済んでらっしゃるんですね。はい。機体登録はしたんですけど、でも、ふと思ったんですけど、はい。リモート ID は一応免除っていう形にはなるとは思うんですね。はい。事前登で、録済みということでございますね。はい。ただ、はい。譲渡するときどうなるんかなと思いまして。ちょっとする場合に、そのリモート ID、例えば6月20日以降に譲渡すると、リモート そうです ID ね。が必要にならないかどうかということですね。はい。かしこまりました。確認いたしますので、お電話切らずに少々お待ちくださいませ。はい。お待たせいたしました。はい。はい、確認しましたところ、譲渡というのは登はい。録番号が引き継いで変わらずということなので、はい。こちらについては同じ番号でございますから、リモート ID は不要でございます。あ、そうなんですか。ほんだ、んで、要するに、はい、その譲渡をするときに、はい。どういったことをすればいいんですか？オンライン上で受はい。け取る方と、要は譲る方と両方でお手続きしていただく必要がございまして、はい。はい、でこちらはですね、はい。ドローン登録システムのはい。使い方というところに実はマニュアルがございまして、はい。機体を譲渡する場合の方法というのがはい。説明が載ってございます。どこに、ウェブでわかります？そうですね、はい。ウェブではい。ドローン登録システムの、ちょっと待ってくださいね。ドローン、ですね、ログインするところですね、ドローン登録、システム。間違えた。ドローン登録で出てくるかな。はい、ドローン登録システムで検索していただきますと、はい。アカウント開設とかログインといった、のボタンがあるページが出てくると思うんですが、なんか絵柄で、いっえぱいラジコン下絵がとか、書いてあって、でアカウント開設とかはい。ログインとかいうボタンがあるページで開いてますか？あれないで。ちゃうんか。ちょっと待ってね。ドローン登録システム入れますあ、青い画面ですか？わ。あ、いや、大丈夫です。はい、あ、ありました。大丈夫ですね。ドローン登録システムで、個人のはい。方の、登録の、あれですよね。トップページアですよね。カウント開設とか、はい、トップはい。ページですね。こちらの、はい。上の方に使い方
ターというところがあるので、はい。こちらをクリックしていただきますと、はい。ではマニュアルが出てくるんですね。はい。でこちらの所有者本人がドローン登録システムで手続きをされる場合はこちらでは上の方になるんですが、はい。こちらの方のはい。下の方ですね、所有機体を譲渡する、譲渡された機体を受け取るといった項目がありまして、どのあたりでしょうか。下から4番目と5番目ですね。ああ、はい。譲渡された、所有機体を譲渡すると、譲渡された機体を受け取る。受け取る。はい。下の方にお手続きの方法が載ってございますので、はい。はい。こちらの方をご覧いただければと思いますが、あ、わかりました。ほな、一回ちょっと見てみます。そうですね、はい。マニュアルダウンロードもできますし、はい。必要なページだけ開くこともできますので、はい。そちらで図が解説がついて解説が載っておりますので、こちらの方でご確認いただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。あ、わかりました。はい。はい。すいません。ありがとうございます。よろしいでしょうか。はい。電話ありがとうございました。大丈夫です。はい。失礼いたします。はい。そしたら、一応、譲渡の仕方ですね。ちょっと勉強したんで、とりあえず、ドローン登録システムに行きます。あれですね。ドローンを登録したサイトですね。登録の方ですよ。で、で、ログインします。で、ログインした状態で、その他の手続きですね。その他の手続きをして、で、ここですね。この所有者の移転に関する手続きの所有機体の譲渡をクリックという形で、で、これですね。自分の機体があるんで、これを要するに譲渡していくという形ですね。で、自分の譲渡したい機体をチェック入れて、機体の譲渡をクリック。で、確認して次へ進むで。で、相手のログイン ID と、で、氏名とメールアドレスが必要になってくるんですよ。なので、これで、相手さんの、入れるという形で進んでいくという形ですね。で、ここからはちょっと僕はできないので、使い方の所有、下から5番目、所有機体を譲渡する、押してもらって、で、ここへ、相手さんの情報を入れてもらって、ログイン ID と氏名と、姓名ですね。で、メールアドレス入れて、で、確認して、この人ですよって。で、移転申請を押すと。んなら、一応、譲渡しようとする人間に、パスワードが来るんで、これを相手さんに教えないといけないんですよ。パスワードを。そんな感じですね。で、多分ね、受け取った方も、僕の名前と、ID いるんちゃうかな。ここに書いてないんですけど、それ書いとかんとあかんと思うんですけどね。で、それはなんでかというと、で、今度相手さん、譲渡された機体をですね、今度その、リモート ID を免除するために、やるという形ですね。今度はだから譲渡された人がどうするかですね。さっきの、ログインして、で、こっち側だったんですけど、譲渡する方は、今度譲渡された方は、その横の機体の受け取りですね。をクリックして、んで、これですね。これ書いてないけど、多分相手さんの ID と氏名とパスワードと思いますわ。
だから僕が譲渡しようとしたら、こっち側が譲渡された人なんで、多分僕の ID と氏名とパスワードと思いますよ。これ何もあまり書いてないんで、ちょっと何とも言えないんですけど、自分の ID と氏名じゃないと思うんで、その譲渡された方のね、譲渡する方、相手さんの、ID と名前ですね、がいるという形になります。んで、こっちですね、確認して合ってれば期待受け取りになります。で、本人確認して、で、次へ進むで、使用者情報の入力ですね。を入力していって、自分自身かな。そうですね。で、入力した情報の確認して、で、所有者と使用者は同一人物ですかを選択してもらって、要するに機体の受け取った人がその人が使用するかどうかですね。で、同じやったらはいで、違うかったら家で機体の受け取りの確認で修正、これで OK かな。たら受け取り申請ボタンを押すという形になります。で、ちょいちょいなんかあれですね、本人確認があるんで、運転免許かマイナンバーカード自分のねいるという形になってきます。そんな感じですね。